はい、皆さんこんにちは。としお学ぶチャンネルのリンティスです。今日はですね、東京の表参道を Google Earth を使って上空からブラブラしていきたいと思います。では早速行ってみましょう。はい、では早速、表参道の方に行きたいと思います。東京のね、表参道は山手線の西側にありますね。どこだろう。ここですね。はい、到着しました。まずはちょっと 3D で周りを見てみましょう。はい、左にこれ北側ですね。北側に見えるのが新宿で、この右側に見える、ちょうど今真ん中の方に来ましたね。これが渋谷ですね。はい、その間にあるのがこの表参道原宿エリアです。で、表参道っていうエリア、表参道自体をエリアって考える、方もいるんですけども、正式にはこれ、文字からも分かる通り、道なので、エリアというよりは、この道ですね。で、正確にはこの青山通りからこちらの原宿駅の方までのこの通りを表参道と、言っています。ではまず皆さんに質問です。なぜ表参道は表参道というのでしょうか。少し考えてみてください。はい、これ少し引いてみるともしかしたらピンときたかもしれません。参道というのは、そもそも神社であったりお寺のところに参るための道、それで参道ですよね。で、つまりはここに、神社かお寺があるわけなんですね。どっかわかりますか？はい、こちらです。こちら、かなり有名な、明治神宮になっています。これですね。はい、で明治神宮の参道、表の参道がこちらの、表参道というわけなんです。で、表参道というからには裏参道もあるのかっていう、質問、もらうことあるんですけども、実はあるんです。こちらですね、この道、明治神宮の、北東部からJR 千駄ヶ谷の方に行って、その後、外苑の方に行くという、ものになっています。実はですね、この裏参道はですね、もともと馬車道があったんですけども、今はですね、それがこちらですね、見えますでしょうか。はい、こちら高速になっています。比較的裏参道、道の幅が広く、もともとは表参道としてこちらが考えられていたんですけども、実はですね、こうやって見ると神社、明治神宮の北東部にこうなると入り口ができてしまい、ここに鳥居を設置することになりますよね。そうなると神社とかそういうところの鳥居って北東部に置くと鬼門になってしまいますので、それを避けてこの南東部のところに作った、今の原宿のところですね、作ったのが表参道というものになっています。実はこれは1919年にこの道は、作られています。はい。なので、明治神宮の参道だから表参道という名前なんです。では次にですね、ちょっとこの表参道をズームインして見てみましょう。最近のGoogle Earthすごいですよね。こんな形で新宿も見れるし。はい。で、こうやって見てみると、ちょっとね、今はね、この Google Earth だとなかなかわからないんですけども、じゃあちょっと下に降りてみましょうか。はい。下に降りてみるとわかると思います。この道沿いに沿って、すごい立派な欅の木が生えてます。で、今の時期、この写真だとね、冬なのかな、なのであんまりボーボーと生えてる感じはしないんですけども、この木がずらっと立派なものが立っていることによって、ここが重要な軸だっていうのが、すごく、分かるようになります。実際ですね、都市をデザインする、都市計画課とかも、このように重要な道においてはしっかりとこうやって
木を植えることで、その町の中での軸というのを形成しているという感じなんです。で、もう一つはですね、この道なんですけども、こっちから見てみましょうか。はい、原宿の方から、原宿からこう表参道行かれる方はこっちのイメージが強いんじゃないですかね。はい、こんな感じなんですけど、これ見たら分かりますかね。実は歩いた方ももしかしたら分かるかもしれないです。これ実はですね、はい、ここから坂に下って、で途中で上がっているという形の、構造になってるんですね。これいけるかな。最近これだと地下に行く可能性もあるから。お、大丈夫だ。はい、ちょうどここら辺一番下のあたりかな。こうやって見ると少し分かりにくいですが、上に坂登っていく感じと、こっちも、少し上がっていく、感じになってますね。あ、これ分かりますね。はい、こんな感じで上がっています。で、じゃあここがくぼんでいるということが分かりましたね。で、次に、じゃあこの周辺で少しいびつな形の道路がないか探してみましょう。このように大通りがまっすぐなっているのに対して、例えばこの道すごくぐねぐねしてますよね。こっちにもつながってるかな。お、こっちにもつながってますね。これです。これ、何かなあ、キャットストリートですね。キャットストリート、ブランド物とか、あとは中古の服屋さんとかがあると思うんですけども、このキャットストリートが、おそらくというかそうですね、ここがくぼんでいて、ここに曲線の、道路があるということは、これはもともと川だったという証拠です。あれ、今の川はどこに行ったかっていう話なんですけども、このキャットストリートですね、このもともとは、1964年まで、川があったとのことです。で、1964年といえば何があった年でしょうか。そうです。東京オリンピック。東京オリンピックの際にこう街をきれいにしよう。で、もともと川があったんですけども、こう住宅が増えたことによって、そこに、下水がこう流れ込んで、その当時は全然処理が追いつかなかったので、それを流し込んだら悪臭がひどくて、あ、やべえ、これはどうにかしないとっていうので、1960年東京オリンピックを迎えるときに、じゃあ、これを暗渠化といって、下に埋めようというのが、プロジェクトとして行われました。これが、その後の、暗渠化された道ですね。実は東京1964年に、そういうようなプロジェクトがいっぱい行われたので、他を探してみると見つかると思います。はい。で、ここに川があったということが分かったんですけども、でこれが何の川なのか。下まで少しこれが下流なので、行ってみましょう。これをぐーっと、はい、引っ張っていくと、お、なんか JR が見えてきたな。皆さん先ほど言いましたように、南側には何がありましたっけ。そうです、渋谷です。今ちょっとこれ宮下パークがまだ、作られてないですね。なんですけども、こちらの渋谷に降りてきます。こうやって見ると上がこちら、原宿の方が上流で、下流でこうやって降りてくる。もともとはこれは、渋谷川といって、このキャットストリートは、旧渋谷遊歩道路という名前でした。で、こうやって見るとね、で渋谷、これ名前の由来っていうのは諸説あるんですけども、一つは、谷になっている、ここが下流で渋谷川であったり他の川が、流れ込んでくる、低地に作られた町というので、渋谷という、説もあります。でこのようにね、先ほどの表参道であったりとか、渋谷とか、名前って意外とその土地の特徴を示していますので、ぜひいろいろ調べてみてください。今周りを見てきたので、もう一度、中の方にぐーっと寄っていきたいと思います。さっきもね、欅並木の話をしたんですけども、こうやって見ると、はい、やっ
ぱりすごいですよね。ブランド物の、お店もいっぱいなんですけど、で、下に降りてみましょう。で、何がすごいって、この、表参道は、先ほど言ったような、欅並木もそうなんですけども、この建物と横幅、道路の横幅のプロポーションが最高というか、絶妙なんです。この横幅1に対して建物の高さがだいたい1から1.5という比率っていうのは街路の中で最も整っているとされていて、非常に歩きやすく景観としても楽しめるという形です。別に狭いところだったり広いところも悪いと言ってるわけじゃないんですけども、例えばじゃあ狭いところ一回行ってみましょうか。ないかな。はい、じゃあ降りてみましょう。このように道路が細くて、で建物が高い、道路かなり狭いですよね。でこれに対して、建物が高いと少し圧迫感があります。逆に、幅が100メートルくらいの大きな大通りで、少しだけ建物が建っていると、オープン性は確かにあるんですけども、ヒューマンスケールといってこう親しみやすい空間とはなかなかならないという、感じになっていますので、都市計画、都市デザインの分野では1対 1.5 DYH というんですけども、この比率がガイドとして絶妙、非常にいいということが言われています。はい、では最後にですね、一つこの表参道の歴史について触れてみたいんですけども、表参道といえばもう言わずと知れたファッションのストリートなんですけども、これが形成され始めた、こういう原宿であったり表参道のファッション文化っていうのが形成されたのは1950年だったり60年代からなんですね。それまではあんまり何もないというか、そういう文化っていうのはなかったです。で、何がここにあったのかっていうのを探っていきましょう。それを見れるのがここなんです。表参道ヒルズって皆さんご存知でしょうか？ここに実は答えがあるんです。これですね。表参道ヒルズは安藤忠雄が作った非常に素晴らしい建築なんですけども、ここの一番右側、これですね。はい、これ少し古い建物なんですけども、これ皆さん何か分かりますか？これですね、実は日本で初の集合住宅なんです。実は日本で初の集合住宅が建てられたのがこの表参道なんです。100年ほど前なんですけども、100年ほど前に、1923年ですね、もうすぐ100年ですね、に関東大震災が起こって、その当時、火災がひどくて約10万人なので、東日本大震災の5倍以上の人が亡くなったんですけども、その際にこう家もなくなってしまったので、どうにかして政府が新たに建物を住宅地を建てて住まわせないといけないということになって、じゃあどこに建てようとなったのがこの郊外、その当時の郊外であった表参道なんです。でですね、表参道に建てられたんですけども、こちら同潤会という組織が作って同潤会アパートと名付けられました。でこれが後に住宅営団、住宅公団とかになって、最終的に都市再生機構っていう組織に今はなっています。で都市再生機構って聞き慣れないワードかもしれないですけども、 UR って言ったらわかるんじゃないですか。 UR で R ってやつですね。そうです。吉岡里帆さんが出てるCM の団体の一番昔はこの同潤会という組織で、ここに同潤会アパートを震災後に建てたというところです。なので表参道、今はこのようにファッション文化の中心地、原宿と並んで中心地ですけども、もともとは日本初の都市型の集合住宅が作られた場所だったんです。はい、というわけで今回はですね、東京の表参道を Google Earth を使って上空からブラブラしていきました。こうやってね、上空から見ると川が見つかったりとか、今まで知らなかった情報が少しあったんじゃないでしょうか。
はい、最後まで見てくださった方はね、ぜひいいねボタン、そしてサブスクライブ、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。ではまた会いましょう。